猫のお寮にとってはガムテープが超重いという。記者はガムテープを切って猫の背中に貼り始めた。まさかこれで重いとでも言うのか。なんと背中に貼ったガムテープが重いのだ。そろりそろりと体を落としてほふ前進。お寮さんにとってはガムテープがとっても重いよう。左脇腹にガムテープを貼ってみると、なんとカニのように右横に歩き出した。次に右脇腹に貼ってみた。すると今度は左斜めに歩き出した。愛嬌のある歩き方だ。それではお腹に貼ってみるとどうなるのか。おっとフラフラしている。そしてなんとつま先立ちで歩いているではないか。お寮は貼る場所によっていろんな歩き方をする不思議な猫だった。